2023年8月2日、おはようございます。沖縄台風です。すごい台風ですけれども、昨日からずっと起きっぱなしで、隣とかいろいろ車のガン押し回れたり、いろいろ大変なんですけど、ザ・クレイジーライダー横浜銀杯ローリングスペシャル銀杯以下のロジロリです。もうこんな風にもう大変、もうさっきもですね、塀に登ってもうちょっとですね、隣に行ってる木をみんな切ってたんですよ。ということで、台風よさちまえ。Okay, today I'm from the Mado Cancel Fan. Yes, let's rock and roll, baby.